うなんねん、火力が弱なんねんな。そのたんびにやな。鉄板やべえな。鉄板一回のけなあかんやろ。むっついな。どないしやんのこれ。ちょ待ってんか。あっんでこれ熱々やし。よしからのしまった。足す。どないしまんの。あかんわ。全然あかんわ。遅かった。よいしょ。熱い。あ、痛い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 。あ、痛い痛い痛い。腰が痛いわこれ。冷めてもうてん。雨が降ってきました。まあでも、テントは全然快適なんで、おやすみなさいです。よし。おはようございます。インドネシアのコーヒーもめっちゃ美味しい。それに
っちゃ晴れてるしおいしい。アリがめっちゃ多くってもうテントの中アリだらけなんで足もめっちゃ噛まれるし、アリ噛む